着していきなりウイスキーって。おげんさんはいいですか？俺飲んだら寝ちゃいますよ。一応その大きいやつ取っておきましたから。ありがとうございます。先週来た人が巻き割りやりたいってやらせてあげたらものの見事にそういう状態になっちゃった。そうなっちゃうんですね。なっちゃうんですよね。ものの見事ですね。でまたお乳ですか？これ新しいだからここにこういっちゃうわけですよ。ここにね、やっぱちょい手前狙わないと。そう、歯が入ってくんないと。ね、まあでもそれも体験だからなあ、優しいな。
四隅。よし。ちょっとかすりましたね。よっ。割れてないのかな。よし。割れないですけど、すごいなこれ。よし。あんな丸太斧で割れるとは思わなかったですよ。あれはまあ割りやすい方だと思いますですか。だいたいやっぱこう半分ぐらいに切ってから割るのかなと思ってたんですけどね。あ、いえいえ。あ、あれぐらいならいけると思いますよ。すごいな。記録です。2回でいきました。カメラ激突しました。